本日ですけれども、木更津市場にやってきました。場所は木更津駅西口から徒歩20分です。本日は海鮮食堂を食ったへ行くのが目的です。ゲートを過ぎて左に行くと駐車場があります。ここから歩いて行きます。到着しました。開店9時ちょっと前に来たけど3組目でした。水曜日が定休日です。それでは入ります。中はカウンター席とテーブル席があります。メニューは刺身系、フライ系、丼系があります。食った丼です。979円。いろいろな具材が入っていて食感も楽しいです。味噌汁とガリがついています。ご飯は大盛りにしました。いろいろな魚が練り込んであります。ご飯はちょっと固めでしょうか。美味しいです。アジ食べ尽くし、たたき、なめろう、フライが入っています。1078円、単品で買いました。まずは刺身から。次はなめろう。美味しいです。たたきです。新鮮です。フライです。サクサクしています。臭みもなく美味しいです。完食しました。大盛りは結構量が多いですよ。それではバイバイ。